どうもひかちゃん、ゆめぜイエーイということでやってまいりました。イエーイ。分かった今日もね、元気でやっていきたいと思うんだけど、今日何するか知ってる？今日、うん、何するの？花芽もいやーって行こうと思いますよ。大食い対決じゃない。大食い対決じゃない。こんな朝早くからできる？え？あーできません。できない？無理なんか最近ちょっと腹筋始めたらしいじゃない。見せてあげようか。見せてダメ。何？割れてからね。あ、割れたら皆さんにお披露目してくれるの、うん、まあ2、3年後ってとこかな。だいぶざっとだいぶ先だな。まあやっていこうと思うけど、はい、今日はね、あの鼻綿棒ってやっぱりどうやっても痛いじゃない。痛い。何しても痛い。やっぱりね、どっかで気を紛らわせてたら痛くないんじゃないかと思うから、まずこうつねくってみたいね。痛ー。うん、そう、自分でつねくった方がいいかもね。とか、まあちょっといろんなアイデアちょっと出しながら気を紛らわせて、太ももとかやられると鼻綿棒の方が痛くなかったりするからね。もう他をやめてってなるから。まあね、ちょっとどうにか気を紛らわす方法を検討していきましょう。それではレッツ鼻綿棒。さあ、それではね、鼻綿棒やっていきたいと思いますけども、まあまずはね、簡単、まず第一は自分で自分の腕をちょっとギュッと詰まって、これが一番手っ取り早いし、痛みの調整もできるからね。撲滅だったらね、やっぱりちょっと痛すぎると思うんで、で今って言った時にヒュッて入れる、うん、一番こうピーク痛いと思うのはね、調整しながらやってくださいよ。はい、行きましょうか。つねくってよ、いきますよ。待てよ。いいよ。鼻綿棒の勝ち？勝ち。やば。やばい。手裏剣に刺されたかと思った。じゃあこれしよう。あれ、注射の時使うね、うん、アルコール麺。あ、気持ちがいいね。これね、スーッとするが、で、これこうやってピーピーってやるとこうスースーッとしますんで、これやってみたいと思います。次右ね。おー、スースーする？うん、もうちょっと塗って。いきまーす、はい、お、終わったよ。終わったなんか、抵抗なかった、今シュッていったの。うん、これね、ふわーすっごいスーッね、冷たいと思ったらふーって入った。いった、うん、これ簡単でいいね、アルコール麺シュッシュッシュッ。先生もやってみよう。なんかこれやるとやだな、なんかけどこう注射打たれる感じするじゃん。気分はね、気分はあんまり優れた気分ではないな。ああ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 あ今の感覚、うん、やったら注射が欲しい。オッケー。あのアルコール麺だったら持ってくるね。やだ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 けど、今のこの感じスーッとするのに鼻綿棒やん、やっぱり。なんかやっぱりちょっとルー、僕のちょっとルーチンから外れた。外れちゃった。そうするとまあ気が紛れるっていうのが気になった余計なんか。ダメか。最後までご視聴いただきありがとうございました。ゆめ先生のひかチャンネルでは、病的な疑問にお答えしたり、いろんなことにチャレンジをしています。
チャンネル登録、いいねお願いします。あと、いろいろなサブチャンネルを概要欄の方に貼ってますのでチェックしてみてください。それでは、だんだーん、お疲れー、バイ。次何をされますか？こちょこちょこちょ。あ、こちょこちょ？うん、持ってて。どういうこと？持ってて、こちょこちょして、こちょこちょ、やめてって、確かに俺あんまこちょこちょ聞かねえんだよな。私結構上手よ。いい、まずこのじらしからね。全然来ないんだよな。